かあるか。ごめんなさい。待って、そうびっくりして。ごめんイヤホンつけた瞬間、みたいな。喋ろうとした瞬間にくしゃみ出ちゃった今。くしゃみの中でもでかい方のくしゃみやったな。ごめんなさい。くしゃみ豪快な方がいいよ。豪快な方がいい。本当かそれは。俺もそっち派だから。だって人笑いも起きるし。派閥なんだ。確かに。可愛いくしゃみとかだったら、そう、人笑いも起きないからね。とかじゃないらん。もうパーのがいいんだよ。